はい、エクスペディション柄に、もうね、本日レース3日目に入っていますが、イーストウィンドは、ヨネ君が、体調不良のため、48時間の地点で、リタイアを、決断しました。これについてちょっと、田中正人さんに話を聞きたいと思います。隊長、お願いします。はい。このコース全体を見てもですね、まだスタートしてまだ早い、46時間、しか経ってない状態で、残念ながらチームイーストウィンドリタイアという、判断をしたようです。現在、米本君のはまだ発熱は続いてで39度近くぐらいあるということで、チームとしてはですね、もう水も飲めなくなって、非常に危険な状態であると判断して、18時間を超える停滞をしたけれども、体調良くなる見込みがなく、リタイアを決意したという状況みたいです。これに関してはもう、致し方ないというか、まず、無事に日本に、戻るということも大事なので、それは仕方ないかなと。ただ、アドベンチャーレース、トラブルがつきものなので、トラブルが起きて、はい、それでダメでしただけではね、やっぱり、学びもないですし、アドベンチャーレースっていうのは、その起きたトラブルに対して、チームが何ができるかっていうのをね、考えて実践していくということが大事なので、まだね、レースは実際続いてますし、米本君をまずいち早く、安全に、被災者に回収してもらって、っていうことがどれだけ早くできるかとか、あとその後残った3人で今後どうするのか、だいぶね、レースが進んでしまって、今、イーストインドが、本当に取り残されてる、コース上に取り残されてる状態なので、その状態でね、3人だけでレースを、例えば継続させてもらうことができるのかどうかとか、その辺、主催者との交渉とかね、いろいろ出てくると思いますが、どういうアクションを取れるのかというのが、ちょっと今後重要になってくるかなと、思います。まずはですね、本当に、多くの方々の、応援を受けてですね、ここまでやってこれたので、チームとしてはですね、まず本当にここまで来れた、ことに関して皆さんに感謝申し上げたいと思いますし、この後ですね、もう少し、ランク外という状態、今ね、もう黒くなって、失格状態の、アイコンに変わってますけれども、ここからちょっとまた、ランク外ということで色をつけることができるのかどうかというところをですね、チームの判断を、見守りたいと思いますけれども、レース自体はね、まだ続いてますので、皆さんももう少し、見守っていただけたらと思います。僕としてはですね、どんなトラブルが起きても、そこから何が学べるのか、何ができるのかという視点でですね、このレース期間、ちょっとチームとしては全うしてもらいたいなと思ってます。はい。現状況の、米本くん、米の、ことなんですけれども、今、主催者の方が救助カーを、2台、現地に向かわせているそうなんですが、泥道であり、かなりちょっとスタックが心配でもう、ずいぶん前に、車は出してるそうなんですが、未だにつかずと。で、おそらくどっかでスタックしてるんじゃないかなという、ぐらいの、悪路だということです。それまでは、ちょっとチームは、今の場所に停滞をしなければいけないんですけれども、はい、米本くんも徐々にもう、蜂蜜入りのお湯が飲めるようになってきたということなので、回復状況には向かっているということです。はい、わかりました。現地では冷たい雨が降っているようで、メディアチームもですね、近くにね、一緒にいるんですが、メディアチームの車も今閉じ込められて、ぬかるみ道から出れないという状況みたいです。なので、
ちょっとね、雨が止んで、ちょっと水が引くというかね、地面が落ち着かないと、身が取れないのかもしれないですし、まあ、その辺はちょっと主催者がどう、アプローチしてもらえるかというところもあるんですけれども、まあ、その状況の中でも、今ね、チームとして何かできることはないかとか、最善の、行動は何かとかっていうこともね、引き続き考えていってもらえたらと思います。はい、以上になります。ありがとうございはい、ます。ありがとうございます。